はい、では先に進みましょう。磯の洞窟最深部。あー、ペラップ外れるんだね。道具5つありそうだ。せっかく栄養タンで使いますか。はい、上のが拾われた。なんかいるね。もっと前の段階からこういうの積極的に使ってるって話ですけどね。石の粒で拾われた。痛い。やっぱ仲間になんないんだね。いや、空間把握があるだけで全然違うな。あと一つないし、なんだ、すいません、罠大丈夫だったな。ペラップいても二つしかないのかよ。こんだけ部屋張ってたぜ。もう一つあったよ。もう一つねえ。あー、取れないよ。あれ残念でした。引き寄せの弾ないと取れない。早く通過スカフが欲しいぞい。こういう入り組んだマップ入れたか。死に損ないね。また来てるね。オッケー。うん？あ、いるのか。あれ？あ、罠があったから来てなかったのか。罠踏まずあるとこういうことがあるんで、あー。これ試練3でよくあるんですよね。アイテム拾ったっけ。うろ覚えやわ。あ、よかったわ。多分これでも終わりだよね。うん。あ、ここは短いんだよな。だいぶ深いところまで来たけど、ペラッペやドクローズにはまだ追いつかないのかな。なんか蒸し暑いところだよね。あ、あっちから声が。スター行ってみよう。あ、ドクローズが。どうしたの。あ、まさか謎の強敵にやられて。け、知ってるなら最初から言ってくれりゃ。って言っても俺たちに教えるわけないよな。スカタンク大丈夫。ここに来て、おやさんは心配するなんて、相変わらずめでたやつだな。倒れてたら誰でも見過ごせないよ。くっ、あいにく俺様たちなら心配無用だ。ペラップが俺様の怒りに火をつけたからだ。え、ペラップが？そうだ。ペラップのやつは後から来て、俺様たちが倒れてるのを見ると、散々文句を言いやがったぜ。くっ。そして一通り喋り終わると去っていった。俺様も本当にむちゃくちゃムカついたぜ。正直こんなとこではくたばれねえ。ここを必ず這い出て絶対にペラップを倒すってな。
まあ考えようによっちゃ諦めかけてた俺たちはペアアップに元気をもらったのかもしれないよな。でも元気をもらったと言ってもまだだいぶ苦しそうだよ。俺様はこれまでお前たちにたくさん意地悪をしてきた。散々嫌な思いをしたはずだ。それなのにお前は俺様のことを心配するのか。うん、いろいろ腹立つこともあったけど、でもこうやって目の前に倒れてたらやっぱり見過ごせないよ。ふん。あ、遺跡のかけら。く、しまった。俺様としたことが遺跡のかけらを落としちまった。くー。が、体も動かねえから、これだとエコに捉えちまうな。くー。スカタンク。俺様は遺跡のかけらを落としただけだ。それを拾うかどうかはお前の自由だぜ。スカタンク。あ、ありがとう。ふん、なぜ礼を言う。次に会ったらまたいつも通り意地悪するが覚悟しておけ。ふふ。それに、今は俺様たちより、ペラップのことを心配するんだな。そうだ、ペラップはどこに？敵を追って奥へ進んだ。お前たちも早く行け。ありがとう、スカタンク。私たちは先に行くけど、スカタンクたちも頑張ってここを出てね。ふん。ドクロズ甘く見えんじゃねえよ。ふふ。スター行こう。お前たち、動けるか？け、そりゃ無理ですよ。へえ、あれだけ派手に愛しやね。そうか、お互いざまねえな。ふふ。け、しかし兄貴も最後の最後で、ちょっとだけいいやつになっちまいましたね。うるせえ、くふ。でも俺はそんな兄貴もちょっと好きですね。へへ、うるせえ、ふふ。あ、ペラップ。む、お前たちか。油断するなよ。奴らそばにいる。奴らの姿をちらっと見かけたんで追ってきたんだが、ここまで来て見失ってしまったんだ。きっとどこかに潜んでいるはずだ。でも、特に隠れるようなところはないけどな。なんだろう。この言いようのない不安感は。周りを見ても岩壁しかないし、奴らをちらっと見て、何かを思い出せそうなんだが、そうだ。以前ここで奴らに襲われた時、奴らは突然現れた。確かその場所は。くるー。エコ、さあ、上から来るぞ。気をつけろ。上にいる。な、わしはカブトプス。そしてオムスター兄弟。縄張りを荒らす者は叩きのめすのみ。くらえ。うわぁ。ペラップ。なんだ。お前らに手出しはさせ。自分から盾になって後ろの奴らかばったのか。愚かな奴ね。あ、思い出した。カブトス。こいつ前にもここに来たことあるぜ。そしてその時もこんな感じでやれたんだぜ。繰り返し同じことを本当に愚か者だな。ぐはははは。なんとでも言え。こいつらは、私の可愛い弟にしたんだ。お前らに手出しさせるか。ペラップ。ペラップ。ぐはははは。次はお前たちの番だ。食らうがいい。うおー。じゃあ放電食らうがいい。そこは全員当たろうぜ。まあさすがに一発で倒せないか。ああ3ダメージね。ひえペラップ。ペラップ、大丈夫？しっかりして。ペラップ。その声は、親方さん。福林、それにジプトルも。親方は、ジプトル。ジプトルと親方様がどうして一緒に。わけは後で説明するよ。それより、ペラップ。大変だ、ペラップが。倒れてるです。
ケラップ、大丈夫？痛くない？はぁ、大丈夫。ほっとり、ピンピンして。ペラップ、ごめんね、ペラップ。僕がもっと早く来ていれば。そんな、親方様。しかし、情けないですよね。同じ敵に、また、やられるなんて。そんなことないよ、ペラップ。前に僕たちがここに来たとき、ペラップはすぐにやれちゃったから覚えてないかもしれないけど、あのとき、カブトプスたちに襲われたとき、ペラップは、僕のことを構ってくれたんだよ。え？カブトプスたちは、その後、僕が追い払ったけど、ペラップがかばってくれなければ僕はやられてた。ペラップは僕にとって命の恩人なんだよ。そうだったんですか。ペラップは僕にとって一番大切な相棒だよ。そんなこと親方様に言っていただけるなんてとても幸せです。ああ。うお、ペラップ、ペラップさん、慌てるな。うん、大丈夫だ。今すぐギルドに運べば間に合う。じゃあ、ギルドに。いや、ペラップは僕たちが連れて行く。スタート行こう。そしてジュプトルはこの先に進んで。でも、いいから。これ君たちが先に進まないと、ペラップも君たちを変わった意味はなくなるよ。う。不思議な模様はこの先にある。さあ、早く。ブイ、すまねが行かせてもらうぞ。行くぞ。行こう、スタート。うん。行こう、スター。頑張って。幻の大地を見つけてね。それにしても、ジュプトラはどうしてここへ？プクリンが連れてきてくれたんだ。え？プクリンが？ああ。プクリンは俺を探していた。そして会うなり、幻の大地に行けそうだから来てくれと言ったんだ。俺も合流したいと思ってたが、ちょうどよかった。合流したい？ということはもしかして、そうだ。必要となる時の歯車すべて集めた。やった。じゃああとは幻の大地へ行くだけだね。とにかく燃えの場所行ってみよう。わ、水がここまで来てる。ってこれ海だよ。見てよ、スター。洞窟が大きく裂けて海が見えるよ。外が暗かったんで気がつかなかったけど、本当だ。岩壁の向こうに海が見える。もう夕方なんだ。時間が経つのは早いね。いろんな裂け目から潮がここまで満ちてきてるんだな。あ、あれは、あれ、スターどうしたの。あ、これは、これは遺跡の欠片と同じ模様だよね。ペラップたちが言ってたのもこの模様のことかもね。遺跡の欠片を出してみよう。あ、遺跡の欠片が。わ、今度は壁の模様が光ってる。まるで遺跡の欠片に反応してるみたいに。うわぁ。今のは一体、光が海へ飛んでいったけど、何だったのかな。あれ、あれは、こっちに向かって泳いできている。エコさんとスターさん、それにジブツラさんですね。私たちの名前を知っているの。はい、プクリンさんから伺っています。プクリンから。さっきあの模様から光が海へ伸びて、そしたら君が現れた。君は一体。僕はラプラス。幻の大地へ誘うの。え？幻の大地に？君たちは模様の光を放った。それこそが幻の大地へ渡る印なのです。海の向こうにそれはあります。さあ僕に乗って、海を渡りましょう。大丈夫。僕は特別ですが皆さん乗りますよ。海の向こうに、幻の大地へ上がるんだ。スター、行こう。行こう。海の向こうへ。さて、では、この辺で切ります。ご視聴ありがとうございました。